ちは。はい、皆さん、ね、ラグビーオンラインチャンネルです、はい、ね、世界のラグビー用品をご紹介するチャンネルなんですが、はい、たまにはですね、こういうビッグゲストとかね、はい、ご紹介してやっていきますけれども、うん、まあよろしければチャンネル登録先にねしてくださいね、はい、はい、でですよ、今日なんでこの今日この日なんでこれやってるかというとですよ、はい、知ってます、なんでだか、はい、知ってますよね。知ってます。なんとこちらの方ご存知ですね、皆さんご存知じゃない方もいるかもしれませんが、まあ元ね、うん、書いてあるラグビー高校日本代表の監督までされた、まあ、松井先生、はい、元先生、松井さんです、はい、で何をご紹介するかと言いますとですね、今回、うん、こちらの先生がですよ、うん、なんと本を出されるんですよ、本、はい、これやばい、素晴らしい。そしてですよ、こちらの本の内容ね、いろいろ後でご説明しますけど、うんうん、なんと明日、明日いいですか、今日は6月24日でしょ、はい、月曜日でしょ、はいはい、明日火曜日の朝8時半から9時半に何かが起こるんですよ、はい、何かが起こる、何かがというとですよ、こちらの本が発売開始になるのが7月の2日なんですよ、うんうん、でだけど明日から、うん、まあ先行受付が開始されるわけですよね、先行販売ね、はい、そうですよね、そうで、それをアマゾンで、はい、いいですか、8時半から9時半に、うん、みんなでやってみよう企画ですよ、みんなで予約したらいや、まあ裏のね、事情もあるんだ、はい、多分、はい、アマゾンとかでのシステムだから、はい、特定の時間とかでみんなでやるとうわーって一気にやると、うんうんうん、ランキングとか上がって盛り上がるじゃん、うん、で ここでですよ、皆さんね、ラグビー界のパワーを結集してですよ、この本欲しいって方はですよ、はい、ぜひ8時半から9時半ですよ、明日の朝、はい、朝、はい、にアマゾンで予約をしていただくとね、はい、いいって話ですよね、ぜひよろしくお願いします。で、まあ、こちらも QR コード書いてあるけど、はい、下の方にですねリンク貼っとくので、うん、そちら見ていただいて準備を申し上げてもいいですし、うん、明日になってまた見返していただいて行ってもいいですし、はい、とにかく8時半ってのが大事なんですよ、はい、から9時半の間、はい、いいですね。ちなみにですよ、はい、それだけじゃないんですよね。そうですね。これ、買えっていう話じゃないですよね。まさかこの大ベッカード。買えって話じゃないんですよ。はい、いいですか？今回、なんとですよ、うん。これをご予約いただいた方、先着100名様。うんうんうん、大人70名、子供30名様に限ってですよ。うんうん、見てください、これ。7月21日の豊洲ですか、これ。豊洲。豊洲のバーベキューにご招待がついてくると。はいはいはい、すごくないですかこれ。すごい、まあまあ東京近辺の方 ね、 そうですね、限定になっちゃいますが、はいはいはい、豊洲でですよ、はい、バーベキューをみんなでして、はい、この本のお話も盛り上がりましょうってことでいいんですか、うん、そうですね、はい、内容でね、うん、で、まあ、この本の内容じゃあ何なんだって話にはなるんですけど、これちょっと別動画でもちゃんと説明しますけど、うん、まあまずじゃあ先生どうですか、うん、題名は変わる勇気であってますか。そうですね、変わる勇気ですね、変わる勇気、はい、ね、うん、静か変わるで、うん、副題読んじゃっていいですか。どうぞどうぞ。パワハラで人生をしくじった元名監督に学ぶ変わる勇気、はい、なんかパワハラとかされてたんですか。うん、非常にですね、自分では言いづらいんですけども、まあそういうしくじったことがありまして、ね、そのしくじった経験を学びに変えて、おお、なるほど、ね、私自身、要は指導者が変わらなきゃいけないと、俗にですね、俺みたいになるなと、ね、俺と同じようなね、指導者、ね、たくさんいると思うんですよ、うん、愛情があって情熱のある、だけどちょっとやり方を間違ってしまって俺みたいになってほしくないな、そんな思いからね、俺みたいになるなと、そして我々指導者が変わらなきゃいけないよねっていうところで、この本を書く状況になったということなんですよね。これでもそれは指導者の方に向けた本なんですか。いや、これはね、全ての親だったり、例えば上司だったり、あ、なるほど、要は指導者って親でもあり先生でもあり監督コーチ、あとは社長さんとかいますよね、うん、そういう指導者がどう部下をどうマネジメントしておくか、要は人との人間関係の構築をどうしているのかっていうのがメインだと思いますね。なるほど、そういったことが、うん、だからまあスポーツのね、うん、先生は、うん、なんか監督さんだけど、はい、そういう話だけじゃないってことですね。そうですね、そうですね。そのいろんなマネージメントとか、はい、ね、ご家庭の話とかも含めた5本ということでございます。はい、で、内容はまた後でやるとして、まあ、さっきも言ってますけど、はい、まあまあそういった本で、まあ、副題いっぱい書いてますけどね、うん、21大会連続23回の花園出場、うんうん、
21大会連続ですよ、うん、で元日本高校日本代表の監督さんであると。でもう彼が転落から再起を語ると、うん、そしていろんなことを、まあ、そこから学んだということですよね、うん、そうですね、素晴らしい。その本がですね出ますということになっております。で明日のね、その8時半っていう話、8時半から9時半っていう話は、まあこれにちょっとついたおまけというかあれではあるんですけども、まあせっかくだったら、ちょっとラグビー界のね、力を結集して、楽しく、こういうのもあるし、楽しく盛り上げつつやりましょうよっていうことで、今回ね、私の YouTube にも来ていただいたし、こうやってちょっと今風とね、昔を見てるんですよ。見てる根元を教え子の皆さんがもうブルブル震えてそうですけど、いや、そんなのないでしょ、皆さんはぜひですね、明日の8時半に絶対ポチッと押してくださいよ。はい、僕確認しに行きますからね、いろんな人も。というわけでですよ、はい、明日の8時半から9時半、いいですね、うん、皆さん絶対頭に入れていただいて、うん、ちょっと散歩地ぐらいでできるんでね。うんうん、ちなみにこれあれ書いてるんですけど、お値段とかいくぐらいなんですか ?1540 円かな。あ、それぐらいってことですね。そのなんか、どれ、文庫じゃなくて、うん、文庫本じゃなくて普通のハードカバー。ハードカバーです。ハードカバーの本なんです。だからまあ1500円ぐらいですよね。だいたい、そんなの、5000円しますと。いや、ね、うん、大丈夫です。そんなぼったくりにしません。なんか、OB だと10冊以上買わなきゃいけないとかじゃないですよ、ね。これはね、カウント数なので、ね、一人一冊買ってもらうのがすごくベストかなと思います。なるほど。はい、ちなみに、うちのラグビーラインでも7月2日から売る予定で合ってますよね。あ、合ってます、合ってます。合ってますね。はい、で、オンラインではなんか1000冊ぐらい買って、全国広めたいと言ってますので、社長が。私が、はい、ちなみに、うちで買うと、サインが入ってるみたいなんで、1000冊と1000回書いていただくかもしれないですね。それはまた決まったらね、はい、お伝えしますけども、はい、まあ、とにかくですよ、はい、こちらの本がですね、明日の8時半から9時半の間に、はい、予約開始になりますので、ぜひ皆さん見てみてください。はいはい、で、こちらの特典もついてますからね、はい、お見逃しなくということでございます。はい、はい、というわけで今日ご紹介したのは、こちらの、はい、変わる勇気の、原作者。はい、著者でいらっしゃいます、はい、松井さんをお呼びして、はい、明日から始まるね、はい、事前予約の件についてご紹介いたしました。はい、それではまた、バイバイ、ありがとうございます、よろしく。